こんにちは、山ちゃんです。いつも見ていただきましてありがとうございます。今日は皆様にご報告がございます。なんと下関ふぐや山チャンネル、チャンネル登録者数400人突破いたしました。イエイ。皆さん本当にありがとうございます。引き続き応援、チャンネル登録してない方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。っていうのもですね、 YouTuber はチャンネル登録者数が1000人超えないとですね、収益化ができないんですよ。広告収入をもらうことができないので、皆様、清き1票をこう、ね、チャンネル登録の赤いボタンのところで、それをポチッと押してください。何卒よろしくお願いします。1000人を目指して引き続き頑張ってまいります。データのご報告なんですけども、現在チャンネル登録者数が409人登録いただいてます。本当にありがとうございます。そして視聴回数が 57,800 回ということで、すごい数字かなと思います。5万回もですね、こうその辺の知らないふぐやの山ちゃんをですね、まあ、見ていただいてる回数が5万回以上あるということで、まあ、大変嬉しいでございます。次は10万回目指して頑張ってまいります。で、400人達成して分かったことということで、5個発表したいなと思います。まず1つ目、YouTuber になるのは難しいと感じてます。始めるのが去年の約1年2ヶ月前に YouTube 本格的に始めたんですけど、今1年2ヶ月経って、本当はねもう1000人ぐらいいってるだろうと思って始めたんですけど、現在400人ということで、なかなか難しいですね。やっぱり知ってる方ですね、もともと私のことを知ってる方も登録してない方もやっぱいますし、ね、そういうのは登録してくれたら嬉しいんですけどね。ただそのやっぱりこういろんな見たいチャンネル、要はですね、視聴者としてはやっぱり見たいチャンネルと見たくないチャンネルがやっぱあるということで、それはね、知り合いの方、知り合いじゃない方ということもやっぱり一緒なので、やっぱりこう面白いコンテンツをですね、お届けしないといけないのかなというふうに頭が切り替わっています。ぜひ皆さんにお役立ちできるような動画も今後も配信していきたいなと思います。そして2つ目、1000人ですね。目標、広告収益になるっていうのが1000人っていう目標が一つあるんですけど、まあ、そこにあとこの山チャンネルはどれぐらいかかるんかなっていうことで予想しますと、だいたいあと2年かかりますね、最低。このペースの増え方でいくとですよ、こう何かこうポンと増えるということがあればもっと早いかもしれないんですけど、このペースのでいくとあと2年かかるなと、長いなと。背負わずですね、粛々と、まあ、YouTube に動画をアップしていきたいなと思います。そして3つ目、現在始めて1年2ヶ月なんですけども、ありがたいことでですね、動画をですね、お金をいただいて動画を作らせていただいてる、まあ、本数も結構ありまして、で YouTube に上げる動画以外にもですね、いろいろ動画制作というお仕事ですね、まあ、副業みたいな感じでやらせていただいてます。そういうことも、ありました。見てくれる方から声がいただけるということで、本当に私も直接販売させていただけることもあるので、もちろんお礼も言われるんですけども、動画を通じて、あれこうやったよ、どうやったよとか、例えばね、その、まあ、フグの食べ方ね、プロから見たらもうちょっとお前うまくならんのかとかね、やっぱ言われることあるんですけど、まあそれも含めてね、自分がまだ未熟なんだっていうことも分かりますし、魚屋さんの未熟なやつがまあ頑張ってやってるよっていうスタンスもすごいいいかなと思うんですよね。そのプロのねさばき方ってもちろん大事なんですけど、こう誰でもさばけるようになるっていうのもすごい大事かなという考えも私ありまして、あんまり上手くない山ちゃんのさばき方見てね、まあ、さばけるようになったとか、まあ、そういう方がいたらもう本当に本望なので、まあ、これからもですね、そういう動画も、しっかり配信していきたいなと思っています。で最後ですね、5個目、新しいことへ挑戦したいと思っています。結構自分を中心に、まあ、フグのことを中心に、YouTube では上げさせていただいてますけど、動画見ていただいたら分かるかなと思うんですけど、
問席のですね、面白い方を一緒にこのビデオの前でね、話しさせていただいて、ご紹介させていただいている動画も何本か上げさせていただいています。もちろん下関のフグを、皆様にいっぱいお届けしたいなという思いでもやってますし、私地元の下関で面白い人とかですね、面白いものっていうのはたくさんあるんですけど、山口県とか日本全体に、お伝えすることができてない商品とか人とかすごいいっぱいあるので、まあ、そういう方たちをですね、自分の力はもちろんちっちゃいんですけど、一つのきっかけとしてですね、お伝えする、面白い人がおったら紹介するとか、面白いことがあったら紹介する、まあ、そういう動画もお届けしたいなと今後思っております。引き続き、山チャンネルよろしくお願いします。今日は見ていただきましてありがとうございます。じゃあね、バイバイ。